デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson V11 のトリガーを交換するには、まず必要な工具を用意します。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして小さなブラシです。これらを用意したら、次の手順に従って作業を進めましょう。1、本体の電源を切り、バッテリーを取り外します。これが安全な作業を進めるための第一歩です。2、本体の底面にあるネジを外します。プラスドライバーを使用して、慎重にネジを外してください。この時、ネジを失わないように注意してください。3、次に、トリガーの周りにあるカバーを外します。トルクスドライバーを使って、必要なネジを外してください。4、カバーを外したら、新しいトリガーを取り付けます。位置を確認し、しっかりと固定します。5、最後に、元の順序でカバーとネジを戻します。すべての部品がしっかりと固定されていることを確認してください。作業が難しいと感じた場合は、義務のない専門診断を受けることをお勧めします。また、当社はご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。これにより、電話不要、移動不要でスムーズに修理を依頼できます。6、すべての部品を取り付けたら、バッテリーを戻し、本体の電源を入れます。トリガーが正常に機能するかどうかを確認してください。7、最後に、内部の清掃を行います。小さなブラシを使って、ホコリやゴミを取り除いてください。これは、Dyson V11 の性能を保つために重要です。修理前の見積もり提供も行っているので、ぜひご利用ください。これにより、修理のコストを事前に知ることができ、安心して依頼できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。